八木優生焼肉しか行ってない仲良しツーショット寄せリク最高。二人とも可愛すぎるファンタスティクス八木優生、27が14日、インスタグラムを更新。仲良しショットの公開に反響が寄せられている。写真焼肉しか行ってない仲良しツーショット。ヤギはおりくと飯行くじ今のところマジで焼肉しか行ってないわらと綴り、萩原俊久、26とのツーショットを披露した。続けてこの前プレゼント渡せたので満足と印、プレゼントを見つめる萩原の様子を公開した。そして写真がほぼブレているのハッシュタグをつけ投稿した。この投稿に写真はブレてても二人の仲はブレないねえ二人の時間のお裾分けありがとうゆせりく最高。二人とも可愛すぎるてなどのコメントが寄せられている。